今回はホビーショップにダブった大量のフィギュアを売ってこようと思います。年内3万人を目指して頑張っております。ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。今回売却するのはこの6体です。買取これお願いします。査定を待つ間、店内で遊び尽くそうと思います。査定を待つ間、店内でフィギュアを鑑賞、これほど至福な時間はないですよね。そして今回フィギュアを売ったお金は次回何かの企画で使おうと思っています。そして皆さん、店内でこんなものを発見しちゃったんです。気づけば1000円を突っ込んでいました。出てきた鍵でロッカーを開けて、ロッカーの中に景品が入っているというシステムです。中身はこれでした。そして皆さん、ついに査定が終了しました。結果は18,100円になりました。子供のお菓子だけ買って、残りは大切に取っておきます。それじゃ、またねー。